皆さんこんにちは。情報通信研究機構から来ました藤田と申します。今日は、こういう場にお招きいただいて、講演させていただき大変光栄に思います。今日は同義の言語表現言い換えというものを、計算機で処理する技術について研究動向の、サーベイのようなお話をさせていただきたいと思います。重藤さんからは、広く浅くで構わないということだったんですが、だいぶ絞りました。とてつもなく広いので、だいたいですね2時間使って半分ぐらいしか喋れないような資料をいつも作ってるんですが、今日はものすごく絞って、お話しさせていただきます。それでも多分70分ぐらいにはなると思うんですが、長丁場ですがお付き合いください。ちょっと紹介していただいてたんですが、今国立研究開発法人の情報通信研究機構というところで研究をしています。赤出口としたパターンで、今年で6年目になります。で、専門は先ほども紹介もしていただきましたけど、言い換えの話と翻訳の話でして、現在は主に翻訳の研究をしてるんですが、サイドワークで、言い換えの研究もしてまして、ここの下の21年目とか20年目とかっていうのを、こういう講演をするたびにちょっとずつインクリメントするんですけど、気がついたら人生の半分言い換えてたなということに気づきました。で、年に1回ぐらいこういう場に呼んでいただいて、企業の中のセミナーだったり大学の授業だったり、こういう公開セミナーだったり、あとはクローズドな会もあるんですけど、そういうところでお話しさせていただいたりしています。で、今日の、使うスライドっていうのはそういう用途でこれまでに作ってきたものを、パッチして再構成したようなものになってるんですけれど、基本的にはウェブで公開することを前提にしてますので、私のしゃべりなしでも分かるように、割と細かく書き下すということをしています。ですので、ちょっと字多いんですが、適宜読み飛ばしていただければと思います。で、判例で言語表現は緑のテキストボックス、知識については黄色のテキストボックスなんかで、一応ちょっと本文字の文とは分けているので少し良いかなと。で、参考文献については逐一出典等は示さないで著者と都市だけ書いてあるんですけれど、こういう、講演とかと並行して言い換えに関するサーベイ論文のリストっていうのを分類しながら作ってまして、それが今800件ぐらいあるんですけど、そこでの見出しとなるべく揃えるようにしているので、そちらを適宜参照していただければと思います。一番下の更新時期なんですけど、何日か前に更新したんで2019年6月時点です、で、今日は、実はどのようなバックグラウンドの方がいらっしゃるのかよく分からなかったのでですが、人工知能セミナーということですので、人工知能の関係の研究開発に携わっておられる方もたくさんいらっしゃるでしょうし、そういう専門でなくても関心があっていらっしゃる方も多数いらっしゃると思ったので、まずはあんまり細かい具体的な話よりは、なんていうんですかね、言い換えの研究ってどういうものなのかっていうことを知ってもらって、ちょっとやってみたいと思う人とちゃんと会話ができるための素地を作るということをゴールにしたいと思います。情報共有だけでなくて、そのために言葉の共有をしたいと思っています。で、それの上でなんですけれど、研究の広がりとして、ここに挙げてます、言語処理ですので当然言語学的な分析であるとか研究もたくさんあります。それと工学的な研究、それらをつなぐような形で全体を構成しています。さて、前置き長くなりましたけど、今日のお題の言い換えなんですが、言い換えということ自体が還元とか言い換えとかパラフレーズとかいろんな表現で言い換えられることができます。名詞としての解釈としては、同じ意味内容を表す異なる同言語の異なる言語表現のことで、ここの絵で言うと飲み物がすぐに出てくるとあまり待たずに飲めるというようなものを例えば挙げることができます。下の図の、左側の意味空間上で同じなんか内容意味を表しているんだけど、それを言語空間上で表現しようとすると、異なる表現になっていると、こういうものです。で、ことって書いてるのは、言い換えるって言えますよね。それはどういうことかというと、同じある表現からそれの言い換えを生成するというような行為のことになります。
で、90年代ぐらいまでは自然言語処理の分野では多義性曖昧性の解消というのが割と、言語理解の分野の中でメイントピックになってました。例えば研究用のマウスを発注したのマウスっていうのが実験の生き物のマウスなのかコンピューターの入力デバイスのマウスなのかを、文脈とか他の情報を使って当てましょうと、そんな問題です。この図で分かりやすくハイライトしてあるように、これらが一応対になるような問題として、捉えることができます。同じ意味内容を表す言語表現として、同じ言語の中だったら言い換えなんですけれど、翻訳の場合だと異なる言語で同じ意味を表す言語表現というような言い方ができると思います。ただ一つ大きく違うのは、一方から他方を生成するときに、言い換えの場合は全部書き換えるとは限りません。目的によるんですけれど、例えば難しい表現を避けるように言い換えるとか、短く言い換えるとか、そういうのがあるんですが、全部を全部ガラガラと言い換える必要はありません。一方で翻訳の場合は そもそもの言語を変えること自体が目的とか前提になりますので、例えば人名だったりとか数値だったりとかそういうものはそのままコピーしたりする場合もあるんですけれど、基本的には全体を変更する。で、翻訳、そういう関係があるので私この両方の研究を今並行してやっていて、一方からの知見を他方に使うとか、そういうことをやってたりするわけなんですけれど、よくよく考えてみると翻訳もただ訳せばいいというわけではなくって、翻訳するときにはその翻訳結果をどこかで使う目的なんかがあったりするわけですから、その用途目的とかどういう人がどういう状況で使うのかっていうことなどを考慮した上で翻訳をしなければいけません。そういうところについても言い換えと翻訳で共有できているというふうに考えます。で、言い換えに関する研究本当に広くって、ざーっといろいろ分けてるとこういう5つぐらいのレイヤーに分けて考えるということが妥当かなと考えています。で、上の3つがいわゆる工学的な研究で、計算機でどうやって処理するのかっていうような話です。で、そのうち真ん中の2つ青で塗ってるのがいわゆる基礎研究で、赤で塗ってるのが応用研究というような位置づけをすることができると思います。4のところから、本題に入る前に各レイヤーについて簡単に説明します。多分あと10分ぐらい使ってそういう説明をします。言い換えの計算機構として言い換え認識というタスクがあるということを、今日は後でお話しますけど、これに着目します。2つ以上の、同一言語の複数の言語表現が与えられたときに、それが同じかどうかっていうのを当てるっていうタスクです。左の例だと同義だし、右の、例だと同義でない、そういう出力をするということになります。で、この、処理タスクっていうのは、例えば情報検索で検索しているキーワードと実際にその答えが書かれているページの表現が違った時でもちゃんとマッチングできるようにするとか、人の論文をコピーして出した時のそういう表説をした時の検出をするとか、そういうところで用途が考えられます。あとは質問応答や複数文章要約などで、いろんな書かれ方表現がしてるんだけど、それらを単一の同じものだと見なすと、そういうところで応用が考えられます。でそれと対をなすと、多分言っていいと思うんですけど、言い換え生成です。これはある言語表現が与えられたときに、それを目的に応じた、で言い換えるというものです。これ何でもかんでも言い換えればいいというわけではなくって、言い換えというのは何らかの目的があってやるものですから、その要件を満たすような、表現だけを生成するということが求められます。具体的な応用例としては、人間向けにはテキストを簡単にするとか、文を短く圧縮するとか、音声合成の前になるべく同音異義語がないような表現に言い換えておくとか、そういうことが考えられます。下に機械向けの応用として MT 前編集っていうのを書いたんですけれど、よく考えてみると機械翻訳だけじゃなくって、いろんな自然言語処理タスクで、学習用のデータをこう拡大するために言い換えていろいろバリエーションを作るっていうのが最近は増えてきたような気がします。で、言い換え生成と言い換え認識っていうのは、裏表 とよく言われます。本当はそうじゃないんじゃないかなとずっと思ってたんですけれど、最近それが近づいてきてるなというような気がちょっとしてきました。
言い換え生成機構、なんかすごくロバストなシステムがあったとして、ある入力を入れたらある必要、言い換えが漏れなく多様なものが出てくるということ、そういうシステムがあれば、まあ、そのシステムにかけて2つの、なんか片方からもう一方が生成できたら、まあ、言い換えですねっていうことができるっていうのは、まあ、昔から正しいと言われてたんですけれど、最近結構乱暴な方法、発言で、認識可能なら探索空間内の全ての候補、つまり全ての言語表現をと一個一個全部言い換えかどうかっていうのをチェックすれば、あの言い換えらしいものだけを見つけてきて、それを配生成っていうことができますよねと、まあ、それ全然トラクタブルじゃないんですけれど、まあ、最近のアプローチ、下の2つの例なんですけれど、生成システムと認識システムを一緒に学習するとか、あの生成認識にも使える生成モデルを学習するとか、まあ、そういう形で、あの実装としては近づいてきてるなというふうに実感しています。で、知識の話なんですけれど、まあ、言い換えを実現するというか、まあ、人間がどうしてこれとこれは言い換えなのっていうのを説明しようとするときには、いろいろそれを噛み砕いて説明するための道具が必要で、まあ、それはあの言語的な知識、言い換え知識などによって説明することができます。ニューラルネットワークを使った手法が出てくる前は、まあ、こういう知識をどうやって大規模に獲得するのかっていうのが言い換え研究の主眼でした、まあ、結局知識のボトルネックとか言ってる間にニューラルネットワークでこう汎用的な、まあ、なんか動くシステムっていうのがどんどん出てきて、今は割と下火になっています。ただ一番下の例を見ていただきたいんですけど、まあ、連敗を例えば3で脱出した4試合ぶりの勝ち点なんていう、こういうような、まあ、言い換え関係にあるような知識なんですけれど、まあ、どちらかというと世界知識、ドメイン知識みたいなものっていうのを、こういうのを全部コーパスから学習できますかっていうと多分無理ですので、まあ、こういう知識っていうのはどこかで持っておいて、いずれこう活用するような方法が検討されるべきだと考えています。応用の話をしましたが、言い換え生成と認識それぞれについて機械向けの応用、人間向けの応用などがあります。塗ってあるところは割と今もう使われているようなものだと思います。情報検索だと、まあ、例えば Google でもしかしてって出ますよね。あそこで出てくるのは、まあ、ある種の言い換えです。で、質問応答なんかでも、まあ、実際に我々の、センターでも隣の研究室で開発している QA システムなんかでは言い換えのデータベースなんかをフル活用しています。で、先ほど少し触れましたが、いろんな言語処理のタスクで、学習、機械学習するときにデータを拡充するのに言い換え生成が使われたりしています。さて、残り2つについても大事なので簡単に述べておきます。まず言い換えの分類体系、一番下の例やのところなんですけれど、まあ、工学的にしても言語学的にしても研究するために、あの対象を定義する必要があります。で、ここに3つなんか分かりやすい例というのを持ってきたんですが、例えば真ん中の熱すぎませんかって言った時に、それってどう、聞き手にどういう力を与えるのか、窓を開けてくれませんかって直接依頼する場合と同じ効力を持つ場合がありますよね。暑すぎませんかって言われて、暑すぎませんって言われたら、あ、そうですかになっちゃうんですけれど、まあ、あのそういうふうに、文脈とか、あの相手の反応によって同じ効果を用いる場合っていうのがあるものも本当に言い換えと言っていいのか。それから3つ目の例、うちの子はトマトをよく食べる、それは親がよくトマトを出してるからただ食べるだけかもしれませんが、その場合にうちの子はトマトが好きだって言ってしまったら、まあ、それって本当なのかなということになるわけです。なので、まあ、常に真とは限らないけれど割とそうかもねっていうような関係もあったりします。で、このあたりの境界を丁寧に定義する必要があります。で、下から2番目の事例研究っていうところが、少し、先ほどのよりものよりも具体例に特化した話です。で、言い換えの中でも一口に言い換えといってもいろいろな現象があるので、まあ、それぞれのなんかクラスみたいなものをどうやって、説明するのか、なぜそれが言い換えとして成立するのか、特定の場合にしないのかということを明らかにしていくような研究です。例えば何とかがつくって言った時に決着がつくっていうのは決着するなんですけれど、説明がつくだと説明するじゃないですよね。弾みがつく、弾むでもないし弾めるでもないですよね。なんで
これを説明するということが事例研究の目的です。それからこのあたりの研究っていうのは非常に意味の同一性とは何なのかっていうことについてよく考える機会を提供してくれます。データマイニングとかテキストマイニングの分野で、いろんな表現されているものの中でこれとこれは同一したいということがあったりするんですけれど、例えば弁証を求めたって言ったら弁証を求めてはいるんだけど本当に弁証したかどうか分かんなかったり、それから弁証させたっていうような強い態度なのかしてもらったっていう比較的弱い態度なのか、そういういろいろなバリエーションがあるわけです。どこまでを同一視したいのかっていうことを考える上で、こういう事例研究を通じて明らかになる差分については非常に重要な検討事項だと思います。さていろいろ述べてきましたが、私長く言い換えを研究してるんですけれど、なんでかって言ったらいろいろ話を人間と人間がしたりする中で言い換えを生成したり言い換えを認識したり、そういうふうにコミュニケーションの中で非常に重要な役割を担っているからです。どうしてこんなことができるんだろうということについて興味がつきません。工学的な重要性としてはこれまで少し挙げたようにいろいろな言語処理のアプリケーションの中で、全然違う表現なんだけど同じものを指して同じことを指しているということをうまく捉えるということはとても重要です。そういうことで、言い換えについて研究をしています。言い換えというのは自然言語処理分野の一つの分野なので、自然言語処理のところでどういうブームが来ているのかということを少し時系列で並べてみました。ここにはですね、著名な5つのトップ国際会議での発表論文数と、一応参考としてアーカイブでの発表論文の数を年ごとにまとめてみました。で私が学生をしていた頃一番左の方なんですけれど頃っていうのはやっぱり知識を獲得してきてどう使うのかっていうような、辞書とか規則っていうのが非常に研究の課題としては大事だったんですが、それが、その自動獲得であるとか統計的な手法で徐々に置き換わってきたのが、5年ぐらい前までですね。21世紀に入ってから15年ぐらいです。でその頃にやはり少しスケールする知識獲得、例えば、同義の表現のペアを数百万件獲得する、数千万件獲得するっていうのができるようになってきたので、それを使って汎用的なツールを作りましょうかと、そういう流れも出てきました。今は、その赤と赤とそれから青と青が対応してるんですけど、その汎用ツールっていうのが今はエンドトゥエンドニューラルネットワークを使ったガラガラポンのシステムに置き換わってきているというような感じです。で今日の話は、前半は先ほどのような、言語というか定義の話をもう少し細かくするんですけれど、後半の話は最近のエンドトゥエンドのアプローチについて、言い換え認識と言い換え生成それぞれの、取り組みについて、事例を紹介します。先にちょっとネタバラしておくと、最近のトレンドはやっぱりニューラルネットワークによるモデル化ですよね。言い換え認識だと、最初の方は CNN っていって、2つの表現を比べてするっていうようなそういう、ディープなネットワークがよく使われてたんですが、最近というか去年ぐらいからはトランスフォーマーっていうニューラルネットワークのアーキテクチャを使って大規模なデータからそれなりのシステムを作っておいた上でファインチューンするというようなアプローチが、だいぶみんなに、関心を持たれているというか一番いいスコアを出したりするようになってきました。言い換え生成の方は生成なので、翻訳と同じように、単語の系列を生成するので、リカレントニューラルネットワークがよく使われているんですけれど、そこにですね、言い換えならではの問題というのが少しずつ検討されるようになってきました。例えば、言い換えを作るときにこの語は使いたくない、この語は入れてほしいというような制約をつけて生成するとか、それから目的によって最初のお話しましたけどいろんな出力が欲しかったりするので、1個はい出すっていうだけではなくてこういう言い方もあるしこういう言い方もあるよってたくさんなるべく違うものを出してくれる、そういう方向を目指したような生成の試みも出てきています。それから、その技術を開発するときにはどうやって評価するのかで、みんなで技術を、同じテストベッドを使って技術をこう競い合っていくったりするんですけど、そのときに必要なデータセットに関する研究もまた最近出てきていて、
今月先月末から今月の頭にかけてあった NACL という会議でも新たに3件のデータセットが、公開というか発表されています。今日はそのうち、興味深いチャレンジセットである PAWS について紹介します。はい、幅広いですと言ったんですけど、今日紹介するのはこの赤で塗った3つだけです。定義と境界の話、異界認識、異界生成という、工学的な研究のトレンドのお話をします。その他の部分についてもリクエストがあればまたお話しする機会もしたいと思いますし、前回までの講演等で使った資料もウェブにあって、そちらの資料あるので、参考にしていただければと思います。はい、最初にですね、一番下の定義と境界の話をもう少し細かくしておきたい、具体的にしておきたいと思います。それはなぜかというとですね、問題自体を正しく把握する、認識するということができないままだと何解いてるか分かんなくなるからなんです。なので異界とは何かという話をもう一度おさらいしておきたいと思います。はい、辞書を引いて、説明文を得るのを、単語の内包的な定義を得るというような言い方をするんですが、ここ例えば最近の国語辞典引いてみると、一旦言った言葉をとか同じ内容の言葉を別、内容事柄を別の言葉で言うというようなことが書かれています。意味を、保ちつつ違う表現を使うということが書かれています。これは、英語の英語辞典、単語の辞典を引いた場合でも同じでして、同じことを違う方法で言うということがちゃんと言われています。で、一方で、ある概念をその概念に所属するものをいろいろ集めて、こういうもののことをこう言うんだよと定義することを概念的定義と言います。ただ、概念的な定義っていうのは言語の場合は不可能です。ありとあらゆる表現を、ここで言うと言い換えに相当する表現の対っていうのを網羅的に集めるということは不可能です。ですので、ある程度分類類型化して全体像を把握するっていうような研究がやはり大事なわけです。ここに挙げたのは一応よく言い換えとしては典型的なものです。でどうしてこんな話をしているのか、ちょっと説教みたいになっちゃって申し訳ないんですけれど、問題の定義をちゃんとしないと、何を解いているか分からなくなるからです。なんか学会、特に NLP、自然言語処理の学会なんかで、いろんな人がいろんな問題を解いているんですけれど、何かエラー分析したときに、ちょっとこういう現象にはぶち当たって困ってるんですよって持ってくるんですね。でやっぱこういうの言い換えなんで何とかしてほしいですよ、大事ですよねって言うんですけど、言い換えじゃないなかったりするんです。なので、何が言い換えなのか、何が言い換えではないのかっていうことをちゃんと、整理することが大事だなと思います。はい、で、意味処理の例題として、先ほど弾みがつくあたりの例でちょっと言ったんですけど、何が、言い換えを説明するのか、同義であるって言った時に何のレベルで同義なのかっていうことをよく考えましょうねっていう話をしました。で、上の英文2つっていうのは、言い換えに関連するような文献の中で、言っても意味が完全に同義っていうことはなくって、違う言語表現を使うからには何か意味が違うんですよと、そのことは許容しましょうと言っていたりするわけです。で、そのことも踏まえながら、同義性を考える3つのレベルについて、説明していきたいと思います。でこれはもう20年前になるんですけれど、日本の国内では言い換えに関する、研究の先駆者であった佐藤先生が論文の中でお示しになったものに従っています。で1つ目は誤用論的意味、誤用論ってちょっとご存じないかもしれないんですけれど、コミュニケーション会話とかの中で、言語表現が持つ意味や役割や効果について述べる理論のことです。でここでは熱すぎませんかって発話することが、暗に、新鮮な空気が欲しいということを主張していて、それを聞いた聞き手に対して窓を開けてくれないかという依頼指示をしていて、それを聞いた人がもしかしたらちゃんと汲み取って窓を開けてくるかもしれないし、
まあ、そういう効果を期待して暑すぎませんかと言ってるわけです。これをベタに言うと窓を開けてくれませんかって聞いてることになるわけです。でこれらはそういう意味で同じ役割というか意味というかを持つんですけれど、まあ、1個目の表現を聞いてそこまでちゃんと理解できる人、まあ、でき必ず全ての人ができるとは限りませんよね。でそれから暑すぎませんかって、あすいません急いで、エアコンの温度下げますって言っても、いやそういうことを言ったわけじゃないんですよって言って、そうではないっていう言い方もできるわけなんです。なので、まあ、本当はその発話者しか本当の意味っていうのは知れないんですけれど、同じ意味を持ちうるようなこういう表現がありますと。でこれ工学的にやるっていうのは相当無理ですよね。人間でも無理なので、まあ、それを最初、工学的な研究のスコープに入れるのはちょっとやめましょうかと。で2つ目の例は参照的な意味、参照先が等しいというものです。バルセロナの10番は、まあ、さってとか言った時に時期によってそれを発話している時期によって誰のことを指すのかっていうのは違ったりしますよね。で、まあ、クラシコって言ってもバルセロナの視点だったらレアルマドリード戦だし、なんだっけ、レアルマドリード側の視点だったらバルセロナ戦かもしれない、まあ、そんな風に、まあ、状況によって表現も違うんですけれど、まあ、同じものを違う視点から違う表現で参照することができますよと。まあ、これはよくに、日本語の中だと代名詞で彼とか彼女とかって言ってるものが誰を指すかとか、まあ、そういうのを省略した時に誰のことを言ってるのかっていうものにも、もうここに含みます。で場合によってはこういうテキストの中に現れてないようなものを指す場合もあります。で最後が、明示的な意味、つまり言語表現が持っている意味自体が、同じかどうかっていう話です。でこれはその言語について、言語の使い方というか各単語とか構文の意味が分かっていればちゃんと説明できる、区域が読めなくても説明できるような現象のことです。で上の例だと、ケンはサトルから車を買った、サトルはケンに車を売った、まあ、買ったと売ったって違うんですけど、まあ、これがどちらの視点で言ってるのかっていうことと、それから、からとは、はとにがちゃんと変わってる、対応してるっていうことから、言い換えだって言って同じことを言っているよっていうことは人間は分かるわけです、はい、ただし、下の例のようにスラッとしたとガリガリのみたいに、まあ、同じことを言ってるんだけどちょっとニュアンス、コノテーションが違うっていうものもあったりします。でこれはもちろん意味の一種であるので、まあ、もちろんその状況によってどちらかは言えてどちらかは言えない、言うべきではないという場合なんかもあるんですけど、まあ、この部分についてはひとまず無視してこのレベルの同義性は使いましょうということです。で違いの話を少ししました。で、フレーズの話もよくしてきたんですけど、広く文脈、テキスト以外話してのいる空間とかその背景的な文脈も含めて、まあ、どこまでの違いを共有できるのかっていう、本当は単に文とかだけに閉じてるような話ではなくて大きい問題なんですよということです。例えばブランダーとエラー、ブランダーっていうのはもう何やってんだって言って、かなりバカにしたような言い方で、違うな、ブランダー自体はヘマをやらかすっていう動詞なんですけれど、まあエラーっていうふうに、まあ、なんか誤りを犯すっていうのとどこの意味がどう違うのかっていうのを丁寧に辞書的に記述しましょうとした しようとした試みがこれです。で左の方にちょっと差分出てますけれど、まあ、ストゥピディティ、まあ、バカみたいなエラーをしてるとか、ペジョラティブって、ヘマっぽい、そういう見下した侮辱的な表現が入ってたりしますし、エラーよりはブランダーの方が、右下の方のシビアリティがちょっと違うんですけれど、エラーっていうよりはもうやっぱりブランダーっていうのは相当やらかしたっていう、シビアリティがハイだったりすると。まあ、こういうようなところで同じようなことなんだけどコノテーションがちょっと違うということを説明しようとした例です。で、違いはあるんです。やっぱり違いはあるけれど、まあ、無視できる場合もあるし気にならない場合もあるし、まあ、それが文脈によってはすごく大事な意味を持つ場合もあります。
それでもなお人間は言い換えたりするんですけど、まあ、それは何のためかって言ったら、まあ、お互いを理解するためだったり、それからまあ誰かを騙すためだったりするわけです。で、まあ、右の例ちょっとあれなんですけど、除染で取り除いた土っていうのは除染で取り除いた部分なんで汚染されてる部分なんですけど、まあ、それを除染土って言い換えると、まあ、指してる内容は一緒なのかどうなのか、まあでも除染土っていうとなんか汚染されてるってイメージなくなりますよね。まあそういう騙すためなんです。何々してくださいって直接頼む場合と、何々していただけますと後人ですっていう言い方だと、まあ、後者の方が丁寧に、丁寧な表現で、まあ、言われた方は 下の方が、あ、こちらこそすいませんっていうようなことになるかもしれませんけれど、実は一つ目の例っていうのは話し手の方が責任持つべきなんですね。何々するっていうことを依頼してるんです。ただ下の場合だとその責任っていうのは聞き手のリアクションに委ねられることになります。何か問題が起きた時には、いや、していただけるとありがたいとは言ったけど実際にしたのはその人だしっていうふうに、まあ、なんか押し付けちゃったりすると、まあ、そういうのが言語表現、こういう表現だけ見てると同義なんだけど、そういう違いを生み出したりすることもあります。まあ、こんなことを、まあ、目的に応じて、人間は使い分けたり、してるわけです、はい。で、言い換えの定義、こういうふうにお話をしましたけれど、類似する概念、特に最近は研究、工学的な研究の中でもよく扱われている現象として外位関係というのと推論というのの2つ、まあ、これらとの違いを整理しておきたいと思います。まあ、異なるこれらの2つの概念というのは、指している内容は違うんです。違うんだけれど、それらの間にこういう外位関係があるよ、推論的な関係があるよというような関係のラベルのことです。川端康成は雪国などの作品でノーベル文学賞を受賞した。作品でって書いてるんだから、まあ、しかもノーベル文学賞を受賞してるわけですから、雪国の著者が川端康成であるということは概念されています。上が成立するならば下は必ず成立しますよね。まあ、こういうことを概念関係といって、あるテキストが、もう一方のテキストの意味を含意している場合に、まあ、これらの間にはテキスト間の含意関係があるというような言い方をします。一方でこういう表現見たらどうでしょう。創原者は川端康成の雪国で随分と有名になった。上の表現からは本当に下が正しいのかどうかということは全く分かりませんよね。まあ、でも文学賞、ノーベル文学賞を受賞したんだったら作品も結構売れただろうし、まあ、それで儲かったかもね、有名になったかもね、まあ、そうかもしれない、まあ、これは推論した内容のテキストかということで、やはり含意ともやっぱ違う、そうかもしれないけど常に真とは言えないような関係が成り立ちます。はい、含意関係はこんなやつで、まあ、さっきの川端康成の例だけでなくて、単語の間にもそういう合意的な含意関係というのがあります。なんだろう、ニブルはちょっとつまむですね、っていうのは、まあ、食べるの海外なんですし、ファーゲット忘れるということはまあ知ってたわけですよね、みたいなそういう合意的な含意関係もあります。で、推論の場合は、心理値の同一性は保証されないません。で、誰もが同じように推論できるとは限らないし、まあ、判例も当然あるんだけれど、まあ、そういう、まあ、異なる表現間の関係っていうのを見つけることができたら、まあ、有用な応用例もありますねと。まあ、例えば風が吹けば桶屋が儲かるなんかっていうのは、それをずっと、まあ、そうかもね、そうかもねっていうのをつないでいった結果の話ですね。でトマトの話は、まあ、ここの話です。まあ、そうかもしれないですよね。はい、でここまでが、技術に入る前の段階の、定義と境界のお話です。で、言い換えとはどういうものなのかということと、それから関連する概念として含意関係と、それから推論可能な、まあ、割と蓋然的な関係っていうのの間の包摂関係についてお話ししました。残り、30分35分ぐらいで、残りの、2つの話、レイヤー4の言い換え認識の話と言い換え生成の話を、します。
意外認識は最初に、タスクを定義したように、まあ、複数の言語表現が同じ意味を持っているのか、それともそうじゃないのかっていうのを当てるタスクです。まあ、そう聞くと、まあ、安直にというか、まあ、すぐに皆さん、教師ありの、機械学習の例題として、まあ、ぴったりだよねって思うと思います。まあ、なんか2つのテキストでテキストセグメントを入れて丸か×か当てると、そういうデータを用意しておいて、なんかの分離教学習訓練してそれを使って予測すればいいよねと、まあ、実際そういう形で研究が進んできました。性能評価としては、訓練データと同じように、まあ、そういう正解丸か×かを振ったデータを用意しておいて、まあ、それをどれぐらい正しく当てられたのかということをいろんな尺度を使って評価します。で、言い換え認識は、まあ、任意のテキストのペアを入れるんですけれど、まあ、それが例えば文と文だったりすると、まあ、そういう、言い換え認識を人間とか半自動的にやることによって、まあ、訓練データ評価データなどのテストベッドを作るということになりますし、まあ、それをもっと細かい、語とか句の同じ意味の単語のペアとか同じ意味のフレーズのペアを集めるなんかっていうのは、まあ、少し古い話ですけど言い換え知識の自動獲得という研究として、一つ、まあ、なんかまとまっています。で、まあ、ここから先は一応、言い換え認識一般の言い換え認識として、まあ、文と文のペアに対する、話を少ししていきます。対別すると、少し、古い流れの、古い流れですけどまだ脈々といろんなアプローチが提案されています。シンボリックなアプローチとそれからニューラルネットワークを使ってガラガラッとエンドとエンドで学習すると、まあ、そういうような話に、分けることができます。シンボリック、ここで言うと、シンボリックなアプローチっていうのは、要するに記号を使っているということです。単語の表現とか構文義とか品詞の情報とかそれから、深い意味解析をするんですけどあくまで論理的な表現を、シンボルを使いながら演算をしていくというようなアプローチで、ニューラルネットワークの方はもう文をもうベクトル表現だったりに変えてそれの間の、まあ、数値計算をガラガラガラと束ねて最終的に、0、1の、まあ、なんか回帰なんかをするというような話です。で、シンボリックなアプローチの方では、まあ、どれぐらい単語がオーバーラップしているのかとかいう話っていうのはすごいそういう情報っていうのはすごく強力に聞く場合が多いです。それから、まあ、統合構造でを見ると、まあ、最初の方の買ったと売ったみたいな関係だったりも割と捉えやすいですし、まあ、アブストラクトミーニングリプレゼンテーションの話はちょっと難しいのでスキップしますが、まあ、いろんなフォーマリズム文法のフォーマリズムがあって解析すると表層表現だけじゃなくてそういう言語的な情報を使うと、より精度よく解けるというような考え方です。で学習のフレームワークとしては、まあ、いろんな情報をどんどん密な実数値組成なんかを取ってきたりするので RBF カーネルがよく使われたりします。で、まあ、2つ例をお見せしますが、1つは渡辺さんたちが、日本語での、言い換えとか外因関係認識の時に作ったデータとアルゴリズムの話です。まあ、ここでは文と2つの文があってそれぞれの間での2つのなんかこう線で区切っているの1個1個がまあ各文の要素なんですけど、まあ、それらの間に同義の関係があるか一方が他方を包摂するような関係なのかっていうのをこう、まあ、マッチングして当てていくと。で、当てるというかマッチングして得たそういう結果を全部束ねて最終的に文と文の間にはどんな関係があるのかっていうのを判定するというようなタスクです。で、ここではやっぱり大事なのは、表層的に違うんだけれどどれとどれは対応してるかとかどれとどれは含意関係にあるとか、まあ、そういうミクロなレベルでの合意的な知識を使うということと知識ベースをちゃんと用意して設計して使うということと、まあ、それをどうやって学習を通じて束ねる関数を学習するのかというものでした。まあ、非常に興味深いですし、まあ、これはこのレベルですと人間はどうしてそれが、言い換えと認識できるのか違うと認識できるのかということを部分的にも説明するようなアプローチでした。で、シンボリックなアプローチの利点というのはやっぱり部分的に見た時でもちゃんとそれを人間が解釈できるということだと思います。で、最近の、まあ、去年の柳中さんの話ですと、文を基本論理式に変換して
まあ、そこから、どの部分とどの部分は対応している、どの部分とどの部分は、同義でないっていうような、そういう公理のを学習して使うというものです。例えば上の、真ん中に書いてある知識の例ですと、まあ、For all, ready, X はウーマンですよと、レディならウーマンですよねとか、カットアップファインディーはインカットイントゥーピースなので、まあ、細かく切るっていうのは、細切れにするってことですよね。こういう5とか9のレベルでの、言い換え関係のルールを学習しておいて、まあ、マッチングの時にそれを適用して、まあ、この部分は表層違うけど対応してますよね、表層違うけどこの部分は対応してますよね、だからこれらは言い換えですよと、まあ、こういうような説明を与えるというようなアプローチでした。でニューラルネットワークになるともうこういうネットワークがガンと出てきて、この例ですとシアミーズ構造っていって CNN が左側と右側にあってそれぞれが2つの文をそれぞれエンコードします、まあ、何らかの分散表現の形に変形して、まあ、それらの間での類似度なんかを取り出しながら最終的な推論をやると、まあ、要はそういう話です。まあ、CNN ってこういう形のネットワークっていうのはもうとにかくたくさん積むっていうのができますし、積めば積むほど性能が上がるということで、この時だと6層とかで、この次の話だと20層とかを積んで、性能、高い性能を達成しています。もちろん層の場合でも、単に、ガラガラと入れるだけではなくって、まあ、ニューラルネットワークの動きをうまく制御するためのいろんな技術とか、学習データってものすごく少ないんですね。なので、まあ、そういうデータだけから学習するんではなくてネットワーク自体を事前学習するとか、まあ、そういうような技術っていうのがここで試されてきました。で、これは、で去年から割とその一昨年トランスフォーマーっていう新しい、ニューラルネットワークのアーキテクチャが提案されたんですけれど、まあ、去年からそれを、この言い換え認識や他の、分間関係の分の間の関係を認識する技術に、適用されるようになってきました。で最初に出てきたのが、オープン AI の GPT ジェネラライズドちょっと忘れましたが GPT というモデルでして、ポイントはですね、2つの文をこれまでの話だとそれぞれエンコードしてここでテキスト1の単語列とテキスト2の単語列でどことどこが対応するのかっていうのをこう見ていって情報を畳み込むっていうことをしてたんですが、もうそれこそガラガラポンなんです。文1と文2をくっつけてトランスフォーマーに丸投げするとなんか結果が出てくると。でこれなんでこれがうまくいくのかっていうのはこのトランスフォーマーというアーキテクチャの中で自己注意機構といって、どの単語とどの単語がこうインタラクトしているのかっていうことを確率的に捉えることができるからなんです、はい、でこのただし、ここで使っているのは、マスクとマスクとセルフアテンションといって、右の単語が出てきたときに左の単語にどれくらい影響されているのかっていうのを推定するだけで、まあ、左がどれぐらい右に依存しているのかっていうのは逆方向の関係っていうのを全然捉えることができなかったんです。でそれが去年のバート、まあ、皆さんご存知かもしれませんが、Google の人たちが出した新しい、事前学習のモデルでして、まあ、これは双方向をの情報を参照するようにしたというところが一番強みです。で、ある単語をどれぐらいある単語の意味がどんな感じで、分散表現で表されるべきかというのを考えるときに、まあ、左の文脈と右の文脈両方見るっていうことをここでは実現してるんですが、まあ、答えが全部あるので学習のときに、まあ、なんか全部答え分かっちゃってるというような変なパラドックスがあるんです。でそれに対して彼らのアプローチではマスクと言語モデルといって、ところどころトークンを落として、はいここないんですけどどうでしょうとか、そこの単語を違う単語に置き換えて間違ってるのを当てさせるとか、まあ、そういうような工夫をしてました。でこれで、まあ、なんかこう双方向で情報を伝播させていって、最終的にこういうところに、言い換え認識の時に使う丸×っていうような情報が出てくるということになります。で今日紹介する言い換え認識の中ではもうほぼ最後の方になるんですけれど、
先々週ぐらいに出た XLNet っていうのが、まあ、トランスフォーマーを用いた事前学習とファインチューニングの方法の中では一番新しいものでして、まあ、BERT なんかにも干渉しています。で、BERT では先ほど言ったマスクド言語モデルといって一部の情報を隠したりして学習するんですけど、まあ、それがあの頑健なモデルを作るためにすごく効果的だったわけなんです。ただ実際に異界認識のアプリケーションに使おうとしたときに、まあ、そういうマスクなんか隠してここ当てろって言われることはないんです。なので学習には有用かもしれないけど実際にはノイズでしかないというような指摘がなされていました。でこの問題に対して、この、XLNet では左側の文脈と右側の文脈をどう活用するのかということで、そこだけをちょっと入れ替えて、次の単語の予測をするということをやっています。例えばこれは3番の単語の情報を普通に求めようとすると違うな、単語の系列を、擬似的にここを並べ替えをして3番が最初にあるとしたら他の情報は全然見ないで当てます、当てないといけませんよ。2431の順番でここの3を当てなきゃいけないっていうふうに仮定すると2とか4の情報は見ていいですよっていうふうに系列自体のは変えないんだけれど、いろんなこういう並べ替えを考慮して、いろんな情報を参照しながらここを当てるっていうことを柔軟にやると、まあ、これで、訓練データの方に、いろんな種類の、まあ、擬似的なんですけどノイズを入れて頑健なモデルを学習するということができました。で、今日、異界認識の方で最後に紹介するのはこの、割と単純なアプローチでして、翻訳の技術を活用するというようなものです。言い換えのデータってあんまりないんです。日々言い換えてる人ってあんまりいないですし、そういうデータはたくさんたまらないんです。まあ、一方で翻訳のデータっていうのは文と文のペアだったら、まあ、数百万文っていうのが割と手に入りやすい分野があったりするので、まあ、それを使って、翻訳システムを作ると学習してそれを活用して言い換えを実現するという話です。例えばここの例だと日本語を何か例えば英語なんかに翻訳して、その英語を日本語に翻訳し直すと、まあ、これとこれは言い換えっぽくないですか、まあ、こういう形で言い換えを生成するというような話です。で、まあ、生成の話しちゃったんですけど実際は、フォーストデコーディングといって、この英文に対して、この日本語文はどれぐらい最もらしいですかっていうスコアリングをするんです。そういうスコアリングがニューラル MT の場合だとすぐできるので、任意の対についてこういうスコアリングができると。でスコアが高ければ言い換えだしスコアが低ければ言い換えじゃないと、まあ、そういう判断をするということになります。で、言い換え認識技術は、まあ、こんなふうにいろんなニューラルネットワークだったりで、まあ、要するにスコア関数なんかテキストを2つ入れた時にスコアを出すというような関数をみんな頑張って作ってきたわけなんですが、まあ、それがどれぐらいパフォーマンスがいいのかっていうのを評価するテストベッドがいろいろとあります。今もう、ここ2年ぐらいはこの GLUE というベンチマークテストベッドが、言い換えだけじゃなくて合計10個ぐらいの、いろんなタスクを取り込んでいて、みんな、ウェブに結果をアップロードして競い合うというようなことをやってます。まあ、その中でも、3種類のデータは言い換えに関係があるものです。なので、まあ、この3種類はよく、言い換えのだけの研究に限らず、事前学習に関するモデルとかそれからより広い意味での自然言語理解に関する研究の中でよく使われています。まあ、それとは別に言い換えの研究言い換えだけの研究でよく使われているデータとしては、ある中国語のテキストに対する、英語の翻訳を複数人が振ったもの、まあ、原文に忠実に翻訳していれば表現が違ってもそれらは英語の間で同じ意味を表す言い換えになっているでしょう。まあ、そういうデータを蓄えたものがあるので、まあ、そういうのを評価に使ったりとか、ウィキアンサーというサイトに投稿された質問文の中で、まあ、その、質問はすでにされてますよっていう感じでコミュニティ内でリンクが貯められていた質問文の対など、それから最近だと、まあ、ちょっと後でお話しますけどツイッター上のツイートを、ペアリングして作られた言い換えコーパスなんかもあります。
その他にいろいろあるんですけれど、まあ、一応紹介しておきたいのは日本語の研究、日本語の言い換えの研究は、昔は割と事例研究がよくされていたんですけれど、最近はすごく遅れているっていうことです。で、理由の一つは、まあ、あんまりすぐ使える日本語のテストベッドがないっていうことだと思います。で、私が知る限りは、エンティサイルというコンペティションで作られた含意関係認識のデータの中に、まあ、たかだか150事例ぐらいしか言い換えの例がないと。で、まあ、譜例は、引いた分ですから、1000件弱あるんですけれど、まあ、これぐらいの規模だと、まあ、ニューラルネットワークの学習なんて夢のまた夢ですよねっていうことになってしまっています。はい、まあ、その他だと手が入ってないんですけど、多言語のテキスト、あの翻訳データから抽出されたものだとか、人間訳と MT 訳をペアリングしたデータとか、まあ、そういうものが大規模なものは存在します。で、まあ、細かい話してきましたけど、言い換え認識の現状について少しおさらいと反省をしてみたいと思います。みんなデータ、テストベッドを使ってみんな技術をこう競い合って改良してきました。で、その結果分かってきたことっていうのは、まあ、語句のオーバーラップが結構有用ですよねとか、統合情報とかリッチな言語資源使っても全然良くなりませんよねと。で、ニューラルネットワークに単に何も考えないで突っ込んだら、大規模なデータで事前訓練したらまあまあ解けちゃいますねっていう、そういう結構残念な結果なんです。で、実はもう言い換え認識簡単すぎるじゃんって言って、グルーの後発であるスーパーグルーでは、まあ、さっきの3つのタスク全部除外されちゃったんです。もう解けたんですか？本当？いや、僕全然解けてないと思うんですよね、実際に。で、多分誤謬なんです。理由は2つあります。1つはデータセットを作るときに、その標本バイアスのせいでデータがすごく偏っちゃってるんです。簡単な問題に偏っちゃってるんです。で、マイクロソフトで作られた MSR パラフレーズコーパスというものが、2004年から10年ぐらいずっと独壇場でした。で、これがずっと使われてたんですけれど、2つのペアの間の編集距離、単語を入れ替えたりして、どれぐらいの表層的に近いのかっていうのを測る尺度があるんですけど、非常に近い分対しか入ってませんと。それから評価データの中の3分の2が精霊なので、あるシステムを作って常に言い換えですと言っとけば F 値80っていう、もうベースラインがすごく高い問題になっちゃってたんですね。で、それからウィキアンサーズとか QQP っていうのは、QOLA っていう質問サイトので作られたパラフレーズのデータなんですけれど、まあ、質問文しか入ってません。それからコミュニティというかユーザーの人が投稿した質問なので、基本的には短い文しかないです。だからそれが、だいぶ解けたよって言っても、本当にいろんなレベル言語現象の言い換え認識ができるようになったかっていうと到底思えないわけです。で、もう一つは、テストベッドのデータの中に相当誤りがあります。で、シューラの、2014年の論文では、もう非専門家が例えばクラウドソーシングでデータ作りましょうっていうと、本当には厳密には言い換えじゃなくても、どんどん、はい、これ OK って言ってつけちゃうんです。フォルスポジティブが増えてしまうと。で、実際にですね、いくつかの研究でその判定にどれぐらいの時間がかかったのかということを、まあ、見てみると、あるいは聞いたりしてみると、MSRP の場合だと5800件を4から6人日で評価しました。これ僕初めて、これ著者ら本人と話をしたんですけど、そんなの無理でしょうって思ったんですね。なぜかというと、僕同じタイミングで日本語 の言い換えのデータを作ってたんですけれど、相当難しいんです。現象をすごく限定して、良いか悪いかの判断基準をすごく丁寧にガイドライン化して、複数人で評価して違ったらなぜ違うのかっていうのをずっとディスカッションして最終的な判断をするっていうのをやってたので、まあ、1事例あたり 8.5 分、1時間で7事例ぐらいをちゃんと作るっていうのが、それが精一杯だったので、まあ、それに比べたら数百倍早いんですよね。で、最近リリースされた PAWS、 後で紹介しますけど、そこだと、平均24秒。で、彼らの主張としては、厳密に一つの、タグを決めるんではなくて、まあ、みんなでバーッとつけて多数決取っちゃえば、まあ、落ち着くよね。
っていうわけですけれど、まあ僕嘘だと思うんです。あのクラウドソーシングをよく使うんですが、クラウドソーシングで作業する人っていうのは所詮クラウドソーシングでしかお金儲けできないような人なので、みんながみんな間違っちゃう場合っていうのがあるんです。これはあのアマゾンのメカニカルタークを僕カナダにいた時に使っていろいろデータを実験をしてたんですけれど、まあまあひどくて、あの全然使い物にはなりませんでした。もちろんクラウドソーシングのうまい活用の仕方は、例えば、ゲートになるような、正解を紛れ込ませていておいて、外した人はどんどん排除するとか、2段階チェックをするとか、いろんな方法で、クオリティを上げるということはできると思いますけれど、まあ、少なくともあの技術の評価に使うテストデータ、評価データの部分については、あのエキスパートがちゃんと整備する必要があるんではないかなと思います。ちょっと話しすぎちゃいましたけど、フォルスポジティブとかの例としてはこんなのがありますと。一部分違って、その違う部分がクリティカルなんですよね。一番最後の例だと4と3が違ったら、まあ違うことを言ってるはずなんですけど、丸って言っちゃったりするんです。で、逆にこういうのは人間でも機械でも結構難しい例です。サウスポーは左利きのことである。左利きの人を指す言葉としてサウスポーがある、これは2013年の渡辺らの、 あのライト2というコンペの時点では全システムのうちの2割ぐらいのシステムしか当てることができていませんでした。フォルスネガティブっていうのは言い換えなのに言い換えじゃないと言ってしまった例のことです。だから こういうのを本当に、簡単すぎるって言ってもうやめちゃっていいんですかっていうと、やっぱり疑問です。で、言い換え認識用のデータを作るときに、言い換え認識の評価用のデータを作るときに考えなきゃいけないことっていうのを少し前に4年ぐらい前に整理したことがあります。3つあって、1つ目は、まあ、要するにちょっとのデータしか作れないんで、そこが解きたい問題をうまくカバーしてるのかどうかっていう分布の自然さの問題、それから、まあ、機械学習なんかを想定するなどのするとすると、まあ、政令と不令のバランスが良くないとダメなんじゃないのと、それから、複雑な事例を解くっていうのはやっぱり難しいんですけれど、まぐれで解けてるかもしれません。まあ、それに対する、質問とし疑問としては、まあ、その、難しい問題を解くときに部分問題どれぐらい解けてるのかっていうことをちゃんと担保しながら、進めるということです。評価用データを作るときに、他の自然言語処理だと割と簡単です。あるテキストを持ってきて全部アノテートしたら出来上がり、ある範囲の問題セットに模範解答を振ったら終わり。でもですね、言い換えのデータって自然に存在していないので、頑張ってペアを作らないといけないんです。で、大きく分けるとアプローチとしては2つあります。1つは何か当たりをつけて、これとこれはどうも言い換えっぽいぞっていうペアをたくさん作ってきて、そこから、人間がダブルチェックするという方法。もう一つは、これも試したことあるんですけど、ひたすら言い換えてって頼むことなんです、人に。ただこっちの方法っていうのは全然うまくいかないです。僕ら人間でもありとあらゆる言い換えできる人なんていないんですね。やっぱりその言語能力には限界があるし、こういうこともできるんだっていう発想は簡単には出てきません。それから人間でもですね、言い換えようとした時にエラーを起こす可能性は当然あります。なので、割と最近の方法としてはやっぱり当たりをつけて集めてきておいて、それを、丁寧に、分類チェックするという方法ですね。で、新しい試みとしては2種類あって、まあ、割と筋がいいなと思うので紹介しておきます。2つは実は相反する方向を向いてるんですが、まあ、どっちもいいなというふうに思います。一つは、なるべく多様な言語表現、をカバーしたいので、まあ、いっそのことをツイッターやっちゃおうというような話です。で、これは先ほどちょっと出てきた州たちの論文の話でして、まあ、同じ時期に投稿されて、まあ、人名地名みたいなこういう表現だとか、まあ、あと3とか5みたいな数値を共有するようなツイートっていうのは結構似てる意味を表す場合があって、まあ、そういうのを候補として取ってくると。で、まあ、大体 90% ぐらいはゴミなんですけれど、丁寧に見ていくとその中から面白い表現が出てきたりすると。で、2つ目のアプローチ、ツイッター URL っていうのは州の、まあ、学生のランウェイ君の話なんですけれど、ツイートの中で同じ新聞記事
に言及しているものっていうのは、まあ、大体似たようなことを言っていると。もちろん、まあ、相反するその自分のポジションについて言ってる場合もあるんですけれど、まあ、内部を引用してサマリを作ったりしている場合があるので、それをペアリングしましょうと。で、下の例のように、まあ、単語を少し共有はするんですけれど、編集距離はめちゃくちゃ小さいわけではなくて、ある程度、表現が全然違うようなものも取れてきますと。でもう一つのアプローチは多様性とは全く逆で、もう見た目だけでは区別がつかないような例を作ってしまおうという話です。下の例をご覧いただいたらすぐ分かると思います。一つ目の文、 Flights from New York to Florida Flights to Florida from New York City っていうのはまあ同じなんですけど、まあ、語順が違うんですけど同じ意味です。で、一番下の文、 Flights from Florida to New York というのは1文目と構成要素全部同じなんですけれど、出発点と着地点が違うんですね。なので、まあ、言い換えではないですよね。まあ、こういうある意味でそのシステムを騙すような競争的な情報だけに頼っているだけでは解けないような事例だけをに限って作りましょうと、そういうのが、この PAWS でされました。今年の NACL で発表されています。でさっきは なるべく多様な現象をカバーしましょうと、もう一つは、現象としてはすごく絞って、システムを騙すような方向に、していきましょうというような話です。で、要件の3つ目として事例の分解の話をしていました。で、エンティサイルのコンペではこの、事例の一番上の文と一番下の文のペアが与えられて、言い換えですかどうですかっていうようなテストをされていたんですけれど、まあ、その中で動詞を変えるとか体を変える、受け身を能動体にするとか、何々はといって取り立てられてたものを元の、文に埋め込むとか、まあ、そういうようないろんな細かいレベルの言い換えのオペレーションというのがこういうラティスの形でされていて、まあ、それをこれが全部組み合わさって一番上と一番下が言い換えになってるんです。でこれのペアを全部こういうふうに書き下して一個一個が全部当てることができたら、まあ、ちゃんと部分というか部分問題もちゃんと解けて、ちゃんと解けたんだねということが確認できるわけです。こういう分析がないと、まあ、一個一個の問題が解けたときにまぐれで解けたのか本当に分かって解けたのかということは我々には知り得ません。はい。で人間の判定誤りの話さっき結構しちゃったんですが、まあ、課題としてはガイドラインを充実するとか人数を増やして吸収するとかいろいろなアプローチがあるんですけど、まあ、今のところ、デファクトになるような解決策っていうのは見つかっていません。さて結構時間を使ってしまったんですが、言い換え認識のパートについてのまとめをします。まあ、共通テストベッドが2004年にできて、まあ、それでまあ、研究が進んだというかいろんな人を巻き込めたのは良かったと思うんですが、まあ、これまでの知見としては割とこうつまらない結果になってしまっていると。で、まあ、それが誤謬の可能性があるので、まあ、これから皆さん気をつけましょうと。でここで、まあ、これから言い換え研究というか言い換えを技術開発とかでやっていく人たちに言いたいのは、どんな現象を同一視したいんですか、同一視する必要があるんですか、それは何のためなんですかということを一旦自分に問ってほしいということです。最近自然言語処理の分野は広く見られるんですけど、まあ、評価用のテストデータがあるからとりあえずやってみました、現象のことは知らないし関心もないしどんなデータが扱われて入っているのかも知らないけど、なんかやってみたら性能上がりましたということが多いんですが、まあ、それはちょっと危険かなと思います。はい、ちょっと巻きますか、しげとうさん。いいですか。はい、最後に言い換え生成の話をします。生成の定義はこれ先ほど最初の方で述べた通りで、何か目的があってその目的に合うように生成するということです。で翻訳と同じようにやはりその何か言い換えるには目的があるわけですから、まあ。何か満たしてない要件があって満たすように言い換えるっていうことをしたわけですよね。そうすると、言い換えの生成の前と後ろにテキスト評価というプロセスがくっつくことになります。例えば簡単化の場合ですと難しい単語があるからその簡単な単語だけになるように、簡単化したりとか、機械翻訳の前編集の場合だったら
翻訳システムが知らない単語があって翻訳できないから知ってる語に書き換えておくとか、文圧縮の場合だと文が長くてそのままだと例えば携帯のニュースサイトにからはみ出るから短くしたりとか、まあ、そういうのが評価基準になるわけです。で、言い換えの後処理としてはそういう条件が満たされているかどうかっていうのを再チェックするとともに、まあ、部分的に書き換えたりしているので他の部分と整合性が損なわれていたりしないかなどをチェックするということになります。で、真ん中の部分が言い換え生成の一番肝の部分でして、必要な箇所を言い換えた候補を複数生成する、まあ、ここは多少過剰に生成してもいいので一般には良い候補を出すために過剰生成します。で、これ極端な例で昔、10年前ぐらいに作った例なんですけど、損害賠償を求めるっていうフレーズの中に損害と賠償と求めるっていう3つの内容語があるんですけど、この3つの内容語の、サブセットを使ってとにかくいろんな表現を全部書き下してみるということをやると、ここに書いてあるような百数十個の表現ができますと。ただこの中で文法的に正しいものっていうのは10個ぐらいで青で塗ったものだけで、言い換えとしても正しいものっていうのは赤枠で囲った 1,2,3,4,5 この表現だけなんですね。まあこれぐらいなら多分マネジャブルだと思います。とにかく過剰生成しておいて良いやつをちゃんと生成するということが大事で、仮説を生成の方法としては一番最初にあったのはこういうレベルの話です。構文解析ぐらいの浅い解析をしておいて、そのある部分義を別の部分義に置き換えるという話です。これはこの例は割と難しいというか複雑な例でして、なんとか X しか飲まない、 X しか何々しないっていうのは何とかするのは X だけだっていうような否定表現の構造をガラッと入れ替えるようなものなんですが、まあ、我々のチームではこういうルールを、書いて、数万書いて、言い換えのシステムを作ってました。まあ、ただそれがパラレルデータとかそれから対訳データを使ってこういうジェネラルなモデルっていうのができるようになってくると、まあそういう知識のボトルネックに悩まされずに、まあ、なんかデータドリブンでできるようになるというわけです。これがさっきの例なんですけど、逆翻訳、折り返し翻訳ですね。一回別の言語に翻訳して日本語に戻すと、まあ、言い換えっぽいものができますねと。で、それから、言い換えの訓練データっていうのはあんまりないんですけれど、まあ、なんか擬似的に作るとかノイズありでも大量に持ってくれば、機械翻訳で、使われていた方法っていうのをそのまま適用するっていうことはひとまずできます。つまりある単語の系列から別の単語の系列を生成するということを全自動でやってしまうということです。従来の、従来のとか古典的な、統計的な MT を使う場合もありますし、ニューラル MT を使う方が、性能はいいと言われています。で、去年出てきた方法で結構、筋がいいと思っているのが、この、強化学習を使った方法です。先ほどの例のように、まあ、文のペアから、翻訳機、言い換えの生成機を作るんですけれど、まあ、それだとですね、なんか正解が1個しか与えられてないので、それに近づけようとしかしないんです。で、それだけれど、まあ、どうしても表現できない問題があるし、答えとちょっと違っても同じ意味でいい正解、いい言い換えが出る場合もあるんです。なので、評価機っていうのを後ろ側に用意してやって、まあ、それで逐一良いか悪いかをチェックしながら、本当にダメだった場合に、生成側をもう一回、訓練すると、まあ、そういうような学習をするという方法です。で、このリーたちの論文では強化学習と逆強化学習というのの2種類も試していて、言い換えの事例が、まあ、やっぱり政令不令両方あった普通の強化学習の方が性能はいいんだけれども、政令のみしかない場合や、まあ、極端な話、何の、例もなくても、強化学習のフレームワークを適用して性能がすごく良くなるということを確認しています。で、性能がいいというだけではなくて、これ何が筋がいいかっていったら、評価機の側っていうのは実は言い換えの認識機になってるんですね。なので、言い換えの生成と言い換えの認識っていうのを、まあ、同時に最適化するようなことがこのフレームワークではできるようになっていますと。
で、もっと難しい話で変分オートエンコーダーを使う話っていうのがいろいろ最近流行ってるんですけど、すみませんがこの部分についてはまだ勉強中ですので、文献の紹介だけにしておきます。まあ、メモしていただかなくてもスライドは公開しますのでこれをご覧ください。で、これまでの言い換え生成の言い換えの、まあ、仮説生成の方法を対別してみると、文の一部だけを書き換える方法っていうのと文入力全体を書き換える方法っていうのの2種類があります。で、一部の書き換えるっていうのは結構難しいんですね。その他の部分っていうのをそのままにしておかなきゃいけないとか、書き換えた部分とその部分以外の部分の整合性をちゃんとチェックしないといけないとかあるんですけれど、ある部分をどうしてこう言い換えたのかっていうことについて、まあ、説明しやすいっていうことと、まあ、いろんな言い換えの部分的な知識っていうのはそのまま取り込める可能性があると、まあ、そういう点利点はありました。一方で入力文全体を書き換える手法っていうのは、まあ、そもそもの言い換え生成の目的からすると、まあ、乱暴な話なんですけれど、機械翻訳などの既存のツールをそのまま使うことができます。またフレームワークとしても最近のニューラルネットワークのように数学的な裏付けがあるので、まあ、なんとなく正しそうには見えると。ただ上の方法と違って、まあ、言い換えなのでこういう問題をなくすようにここの問題だけ解消したい、そういうような書き換えというのが基本的にはできません。ただ、去年ぐらいからそれも制約付きデコーディングというアプローチで少し解けるようになってきたようです。言い換えの時には例えばその難しい単語を出したくないとか、この単語はすごく重要なので簡単化しないで残しておいてほしい、例えば人名なんかはすごく珍しい、頻度が低いものであってもそれを変えたら別字になっちゃうので残したいわけですね、まあ、そういう制約を入れながら生成できるということができるようになってきました。これはですね、機械翻訳の中で培われた技術っていうのをそのまま応用しているだけなんですけど、まあ、こういう着眼点が言い換えの中でも出てきたこと自体がやっぱり進化してるなというふうに感じます。あとはその統合的な制約で例えば受け身は絶対使わないようにしてほしいとか、そういうなんか、なんていうんですか、人間が考えるような統合的なそういう指示だけではなくってこの文に似せて言い換えてほしいっていうようなエグゼンプラーって言ってるんですけど、まあ、別の入力 Y に文法的には似せながら、意味的には X をそのまま X の意味を保ったまま Z に言い換えると、まあ、こんなような方法っていうのが出てきています。まあ、こういう制約っていうのは応用によってどういうふうに、なものが存在するのかは違うんですけど、やはり応用側の要請をどういう形でならば実装できるのかっていうところで、まあ、応用に応じた検討っていうのが必要になると思います。生成の方ではほぼ最後になるんですけど、試みとしては出力を多様化するということが現実的になってきました。まあ、機械翻訳とかの場合ですと例えば人間我々が、中国語の記事をパッと読みたいとなったら別にこうもいいこうかもしれないしこうかもしれないっていう候補はたくさんいらなくって1個訳があればこと足りるんですが、言い換え生成の場合はもしかしたらそのユーザーが一番いいやつを後で選ぶために複数の訳を言い換えを生成しておく必要があるかもしれません。まあ、実際そういう用途は多いです。そのためにはなるべく多様で良い例を出力したいと。そのための方法として3種類ぐらいが今のところ出てきています。1つ目はデコーダーを右の下の図のように入力文をエンコードするところは1個なんだけれど、そこから複数のデコーダーを使って出力1、出力2、出力3を生成すると。で1と2はお互いが似ないようにちょっとこう制約をつけてレギュラライズして学習するというようなことをやると、3種類違う例が出てくるようになります。で2番目の強化学習で揺らすっていうのはこれ強化学習の結構面白い使い方でして、なんか1個出力する、普通にニューラルの言い換え生成モデルを学習すると、なんか1個出せるようになるんですけれど、それ違うんじゃないのっていうような教え方をするんです。そうすると、生成器の側がちょっと違う例を頑張って出そう、またちょっと違う例を頑張って出そうというふうに、頑張るので、強化学習でより良い例を出すっていう方向とは違って、なるべくこう違う例をいろいろ試しながら出してくれるようになります。
3つ目のやつは、デコーダーは1個で済むんですけれど、1つ目の例と違って、出力をサーチするところで、面白い制約を入れています。まあ、サーチの時には普通は1以下をポンと出すんではなくて、まあ、良さそうな回を複数プールしながらちょっとずついいやつを選んでいくということをやるんですけれど、その候補をプールするときになるべく違うような候補を、貯めておくということをやります。これは集合論の方で考えられた列モジュラ関数というのを活用しているんですが、まあ、そんな感じでなるべく多様な出力、複数の出力を出そうということが、試みられています。言い換え生成の方で一番問題になっているというかすごく難しいのは技術の評価方法です。言い換え認識の話と違って、テキスト生成をするっていう問題は一個一個何が出てくるかわからないので、それを逐一評価する必要があるということです。で、システムがちょっと変わると結果もガラッと変わったりするので、その都度人間が評価する必要があるのでコストが高いです。で、当然人間も評価も違う場合もあります。で、認識の技術とかそれから機械翻訳の発展の時には正解を用意しておいてそれにどれぐらい近いかというのを機械的に測るということがよく行われてきました。で、ようやく、自動要約の研究とか言い換えの研究でもそれを一応信じて変容して解くと評価するということが行われています。例えばここに書いているブルーメテオ TR というのはそういうところで使われた、尺度です。ただ言い換えの場合だと一番スコアが高くなるのは簡単に言うと入力文をそのまま出しちゃうことなんですね。何も言い換えない。でもそれって全然役に立たないわけじゃないですか。なので、原文とはなるべく違うということを、まあ、ここで考慮するピンクっていう式が出てきたりとか、まあ、それ と,、似てる度合いと似てない度合いの両方を測って混ぜるっていうようなことがちょっとされていました。で、最近 の, その多様性、多様な候補を生成するというアプローチに対する尺度としてはまあ、生成のアルゴリズムの中にもちょっと考慮されてたんですけど、候補の中の、まあ、表層的な類似度がなるべくに低くなるように、お互いに似ないようなものを出せているのかどうかということを評価するというのがありまして、まあ、これはまっとうだなと私は考えます。はい。で、言い換え生成の課題は、生成部分でまだ正確性、柔軟性、まあ制約付きデコーディングなんかは出てきたんですけれど、まあ、もっといろいろな制約というか制御をしたいということもあるでしょうし、なるべく誤りは出さないように、つまりテキスト評価の方に問題を先送りしないように、仮説生成のところで良い変な例はなるべく出さないようにしたいということがあるということ、それからもう一つは多様性の問題で、まあ、大規模な単言語データで事前訓練してようが、大規模な、学習データを用意してファインチューンしようが、やっぱり人間がこうように知識を与えないとできないようなことっていうのはたくさんあるんですね。例えば慣用句を生成するっていうことはほぼできません。なので、まあ、そういう形で今後はまた知識 と,、ニューラルネットワークのような、モデルとの組み合わせに関する検討がそういうブームが来るんじゃないかなと思っています。それから評価のところがやはり課題ですと。はい。で、言い換え生成の部分のまとめです。言い換え生成というのタスクについて紹介しました。で、ニューラルネットワークによる仮説生成が、まあ、基本的には機械翻訳の向けに開発された技術をそのまま活用する形で、まあ、プラス、まあ、言い換えならではのいろいろな試み、制約付きデコーディングとか出力の多様化みたいなものが生まれ始めています。で、生成の時の課題としては、まあ、正確性、頑健性、多様性っていうのをいろいろ全部満たすということとか、まあ、評価を、やりやすくするということです。で、ここでも認識の場合と同じように、まあ、言い換え生成したいんだけどって言って、まあ、とりあえず生成すればいいっていうのはちょっと悲しいかなと思います。応用を考えると、例えばその、テキストの評判ですね、評判の判定とかでポジティブかネガティブか関係ないかみたいなのを当てるときに、学習データを拡充するという用途だったら別に何でもいいと思うんです。表現の揺れさえ確保できればいいんですけれど、なんかやっぱり言い換え生成やるときには応用が先にあるものなので、
まあ、それをに照らした形でいい生成のアルゴリズムやし制約っていうのを考えていくことが必要だと思います。はい、では、少し長くなりましたけれど、これからまとめに入りたいと思います。今日紹介したことは、この赤色で塗った部分です。で、実は私ずっと自分自身が研究でやってきたのは L2 の事例研究のところと L3 のこの知識獲得の部分なんですが、まあ、そこの話は今日は全然しませんでした。はい、で今後の研究課題を考えるときに、やはり2つの側面から課題を整理しておきたいと思います。1つは工学的な観点からで、もう1つは一番最後の最後で触れますけど、言語学的な観点からです。工学的な観点からは、まずみんなと共有したいのは、なんかデータセットがあるから解きましょうではなくて、応用があるからそこでこういう言い換え関係の問題を解きたいんです。そこが多分スタートにならないと本当の技術の解決にはならないんじゃないかなと思います。どんな現象を解きたいのかというのを説明するときに、L1 の言い換えの分類体系、これこれの現象とか、これこれの現象は解きたいけどこれこれは必要ないとか、まあ、そういうのの説明に分類体系は寄与します。それから言い換えがとりあえずできれば何でもできるっていうのはまやかしで、機械翻訳の中でもいろいろ試してみたことがあるんですが、未知語を知ってる語に言い換えるっていうのをどんだけ頑張ってもですね、100分に1単語ぐらいしか、頑張っても100分に1単語ぐらいしかご利益ないんです。だったらもっと別のことをやりましょうってなりますよね。まあ、そういうご利益を事前に見積もるというためには、やはりデータにまみれてみるということが不可欠だと思います。まあ、評価基準も同様で、まあ、いくらか小さいデータセット、パイロットテストをやりながら、その方向で進んでいいのかということを考えることは不可欠でしょう。もう少し、汎用的な側面から言うと、言い換えの計算機構を高度化するということが研究課題でして、アルゴリズム、評価手法、それからいずれ必要になるであろう知識開発というのがやはり大事でしょう。はい、で最後の最後ですが、言語学的な観点からは、私結構長らく、包括的な分類体系を作るっていうのをやってきました。もう15年ぐらいこの研究をやってるんですけれど、どのレベルの話、応用についても、コーパスを作るにしても、言い換えの認識機、生成機を作るにしても、いずれの場面でも必要だと信じてやっています。で、2013年からは言語横断的な現象の体系化と分析っていうのをやってまして、散歩に出かけると散歩するのような、まあ、こういう形の構文の変化っていうのがいろんな言語で共通していると。でもこういうのが他の言語でどういう形で、あるのか、何があって何がないのか、言語に特化した現象があるのかないかということを整理したりしています。まあ、いずれは本として書きたいと思っています。はい、今日のお話は以上で終わりにしたいと思います。どうもご清聴ありがとうございました。